How's it going, guys? Welcome to Ayuta Channel. 皆さん、こんにちは。Ayuta Channel へようこそ。そう、今日はね、今日はというか、まあ、これはちょっと、どこのチャンネル出すかわかんないですけど、新しいチャンネルを作ろうと思ってて、前から考えてたんですよね。日本語だけのチャンネルで、もうちょっと真面目なこととか、スポーツとか、そういうことを話していけるチャンネルがあってもいいのかなと思って、メインのチャンネルはずっと旅のことを中心にやってるんですけど、まあ、このチャンネルでは、例えばなんだろうな、僕、ほぼ毎日走ってるんですけど、ランニングのこととかやったり、あとはまあ、旅をしてどういうマインドセットでやってるかとか、そういうことを話していこうかなというふうに思ってるんですけど、まあ、とりあえず、旅中はいろんなとこ走るでしょ。で、今、十勝にいるから十勝のランニング風景っていう感じで、これすごいんですよ、今。遠方、山がね、連なってるんですよ。十勝っていうのはね、海と山に囲まれてる中にある部屋なんでね。で、今ちょうど夏空とかね、やってて、十勝に注目度が集まってるかなって思いまして、友達と喋っててもみんなその夏空の話するし、ということで。でね、今日ね、本当は GoPro で撮ろうと思ってたんですよ。の方が、手ぶれ補正とかあるし、走りながらでも撮れるかなと思ってたんですけど、やっちまった。GoPro、電源、入んない。ってことは、電池、充電するの忘れてて、そう、ずっと充電してなかったから、GoPro で撮れないから、今、携帯で撮ってます。結構ね、手ぶれがひどいと思うんですよね。これからは、まあ、GoPro でやっていこうかなと思って、旅の途中のランニング風景とかを撮っていけたらなって思います。ということで、どうか走ったらやっぱ手ぶれがひどいと思う。で、走ってる時に、結構無心で最初は走り出すんですよ。大体走り出しの時もね、途中からいろんな今日何しようとか YouTube のネタとかね、あと本書いてるときは本の内容をどういう風に組み立てていこうとか、どういう風に進めていこうとか、そういう風にどんどんこう体の中から汗が出て、体の中から毒とか出るよ、まあ出るじゃないですか、走ってるとね、汗出てね、それと同じように体の中からなんか悪いなんかこう考え、ネガティブ思考とかも全部出てきて、最終的にまあすがすがしい倦怠感と、そういう新しいアイディアと出てきました。いつもはね、ここ走んないんですよ。本当はもうちょっと短いランニングコースなんですけど、今日は遠出しようと思って思うと、いつも行ってる折り返し地点が、まあ、それ中間地点ぐらいになって、だからそれも、なんていうのかな、いつもはそこで折り返すから、そこにめがけて行って帰っていくって感じだったんですけど、今回はなんかそこを通り越してからが勝負みたいな感じ で今日、そうするとやっぱりいつもはね、別に水分補給とかしなくても普通に走れる距離なんですけど、ここは水分補給しないと走れないなと思ったんで、水持ってきました。結構もう息上がったんで、今日はだいたいね、10キロぐらい走るんですけど、その距離をちょっと行ってみようかなと思います。だいたい10キロ、だってまあ5キロの時もあるだろう。ほとんどその中間だったら7キロとか、だいたい時間がかかるから、そこまで距離をね、考えてないんですけど、だいたいこの距離を考えてないんですよ。おー、すごい。見てよ。こんな感じ。十勝っぽいでしょ。気持ちいいんだよ、本当に。こういう、しかも天気がこういう日に走れるのは。すごい気持ちいい。まあ、海外行ったら、できるだけ人がいるところを走ろうかなので、走りながらランニングを通じて、人と触れ合ったり、まあ、イメージ的には、昔なんかグルジアとか行った時に、ランニングしながら、市場をランニングしたんですけど、そういうイメージ、そういう動画を撮っていくかなと思います。まあ、市場だったり、結構オープンなところで、撮影 OK で、人がたくさんいるようなところを撮っていこうかなって思ってます。もしね、こんな風にしたらいいよとか、こういう風にしてくださいとか、こういうところを見てみたいってあれば、ぜひぜひ教えてください。最初はね、そこ。今年の旅の始めは台湾なんで、台湾で気になることがあれば、
ぜひぜひ教えてください。ということで、何分やってる？まだ5分だ。大体ね、動画は僕の動画大体10分から15分ぐらいなの。っていうかな。まだまだ喋れるんでした。まあ、あとは多分ね、これは別のチャンネル、メインのチャンネルと違うところでやって、他のとこでは、なんだろうな。一番やりたいなと思うのは VR とか、バーチャルリアリティのチャンネルかな。見てくださいよ。もう、山。めっちゃ気持ちいいんだから。あっちにもね、後ろの方にも。山がぐるっと囲まれてるから、まあ平らで、トカチェアって平らで気持ちいいかなと思うけど、なんか、いつもどっかに山が見えるっていうのは、まあ、住んでる時はそんなに感じなかったけど、ちょっとね、まあ旅して帰ってくると閉塞感があったりするんだよ。たまに、だけど。なんかね、例えばヨーロッパ、ポーランドなんか特にそうですけど、真っ平らだから、まあ、その分ね、外敵から侵略されやすいし、歴史上、ね、そういう風にあったらしいんですけど、まあ、この人って、なんか部屋はあまり好きじゃないとか、山に対してこういう、すごいね、憧れみたいなのあるんですけど、まあ、山見えるのはいいことだし、スキーもできるしね、スキーとかスノーボード。でも、こう、本当に真っ平らなとこ行くと、ああ、真っ平らってこういうことなんだ、みたいな。思ったかな、なんか。人間の不条理っていうか、どっちもいい、どちらもいい、みたいな。感じです。飲みちゃん。お？アイス屋さんやってんの？走ってて歩くと、体冷えてるのかちょっと鼻水出てきた。もう結構やってんじゃん、アイスクリーム屋さん。すごい。いいですね。アイス食べてこうかな。なんでアイスクリームな感じがして。畑のど真ん中にある。アイス屋さんね。次来るときはお金持ってきて現金持ってきて買おう。アイスをお下げじゃん。こんな感じです。牧場サングラスが欲しいんだよな。もう全部旅でなくしちゃったから。あ、でもサングラス欲しいって言うから買ったんだけど、それにちょっと今銅入れてる段階なんで。そう。ということで、まあ、皆さんご視聴ありがとうございます。メインチャンネルの方も、ぜひぜひよろしくお願いします。で、もしよければ動画にいいねボタン、そして動画のシェアをよろしくお願いします。コメントで何を思ったか教えてください。それではね、この最後に、綺麗な十勝の風景をバックにして、どこがいいんだろう。どれが一番綺麗かな。まあ、まだね、虫とかもいないんでね、走りやすいな、本当に。そんなに暑くもなく、寒くもなく。ちょっとこれは厚着してきたから、中で汗が冷えて、それ今寒いんですけど、うん、やっぱ山をバックにして終わるかな。それではまた。
と、あ、そうだ。最初はグー、じゃんけんぽい。さよなら。